ティッシュも選手対用心ボーイ選手の準決勝をお送りしていきます。どちらも実力者ということですからね。どんな試合になるんでしょうか。さあ、すでにセッティングが始まっているようです。でお互い大阪出身で家も近いとご近所ということなんですね。さっき伺ったらプライベートでもすごく仲がいいお二人だって、はい、ということになりますけれども、ある意味じゃあお互いのなんかこう知り尽くしている中で、ね、手の内は知ってるというところですか。どう戦うか。さあ、左側が用心ボーイ選手、右側がティッシモ選手で始まりましたこの準決勝です。この試合2試合勝ちますと決勝進出ということになります。まずはお互い仕掛けていきます。下段で攻めていくのはこの用心ボーイ選手、このギガースというキャラクターですね、はい、そうですね、さあただそれに対して一気に仕掛けていきましたティッシモ選手、はい、ギガースはちょっと体がでかいんで、どうしてもその相手に近寄られちゃうと切り返しがすごい難しいんですよ。なるほどね。まあでもそこをやっぱうまくついて対戦、まあ、試合運んでるのがティッシモ選手ですね。ティッシモ選手が使ってるのはレイブンというキャラクター。そうですね、レイブンというキャラクター。こちらもあんまり使ってる人がいない。そうですか、少数派ですか。はい、それだけこう使いこなすのが少しこう難しいと。そうですね、でもあの本当に昔からティシモ選手はこのレイブンをずっと使っている。なるほど、はい、さあ日本一気に取りましたティシモ選手です。お互い手の内は知っていますが、一気に仕掛けていくのがティシモ選手か、ただ用心ボーイ選手もこれ攻撃を前へ前へと繰り出していきます。わからない展開な気がする。一気にこれ仕掛けていきました、ね、ティシモ選手がここで反撃に出る。下段で相手を倒して倒れた状態から始める。残り40秒です。しゃがんでガードのところから一気にカウンター、ティッシモ選手そして壁に追いやっていく。レイジになりました。残り30秒、そして仕掛けに行きました。一本も取らせませんでしたティッシモ選手。一気に行きましたね。まずは1試合目取りました。1試合目取ったのはティッシモ選手。さあお互いのキャラクターの設定が終わりました。はい、ティッシモ選手はこの試合を勝ちますと決勝進出ということになります。このセミファイナル準決勝です。開始直後でどんどん行きますね、はい、まずは用心ボーイ選手が前へ前へという展開になりましたが、倒れて立ち上がった。お互い周りを詰めてこれ仕掛けていきました。残り40秒という中でティッシモ選手がレジになっています。下段で蹴ってそのまま下段で仕留めていきました用心ボーイ選手です。キャラクターを変えたのが今のところ功を奏しているという感じになっています。そうですね、で元々その用心ボーイ選手も、あの今はギガースのキャラクターがメインですけど、はい、その昔はずっとマードックこのキャラをメインキャラにしてたんで、なるほど、はい、で鉄拳セブンになってそのマードックがいなくて代わりにギガースがいたからギガースに使ったっていう感じになります。そして壁に追い込んで用心ボーイたちが最後は倒されていきました。1本ずつ取りました。レイズになってからが早い。ティッシモ選手は1本ずつ取っています。お互いに前を開けて、ここは仕掛けません、前を開けました。そしてこれ仕掛ける。残り10秒経っています。10秒経過、これ仕掛けた。下段で攻めていくティッシモ選手に対して用心ボーイ選手は立ち上がれずに連続攻撃を浴びる。レイジになっています。残り30秒で相手を捕まえた、逃げた。わかりません。ここで捉えた。お互いレイジで一発ずつの勝負になって、最後そのまま行きました。KO。用心ボーイ選手が2本取った。これでこのまま用心ボーイ選手もう1本取りますとお互い五分ということになります。なんかでもこう相当楽しんでる感がやっぱ伝わってきますね。このね、プレーを通してもお互い。ここは前に出るしかありません。ティッシモ選手がガードしつつ前へ前へという展開の中で、用心ボーイ選手は壁沿いまで、ああこのまま行ってしまうのか。残り40秒、レイジーになって強さを見せた。一気に行きました。これで分かんなくなりました。これで分かんなくなりました。一気に体力を削ってお互い五分になった。残り40秒という戦い、あと一発ですよね。一発ずつを浴びたらどこでいくか。ただ前を開ける。残り30秒、あーっとここは仕掛けました。超人ボーイ選手が取りました。取り返しました。面白い。返しました、ね、プレイヤーのキャラクターも使ったことがあるということで、どんな動き技が出てくるかというのももちろん熟知しているという対戦になります。
さあ運命の試合が始まります。まず最初に仕掛けていくのはティッシュの選手か。さっきとちょっと展開が違いますね。違いますね。前へといきます。そして用心ボーイ選手がこれ捉えた。少しゆっくりとした立ち上がりになっていますが、倒して前に出ていくのは用心ボーイ選手。体力が半分になって残り40秒です。お互いほぼ同じような体力の削り合いが続いています。中段をついて距離を縮めて掴んで、そして倒して、これ一気にいくか。残り30秒、先にレイジになったのはティッシュボー選手。そしてここで一気に近づきました。間合いを取って一気にいった。残り20秒で、いや逆転しました。逆転しましたね。この一本はでかいですね。はい、その用心ボーイ選手としては今のを取りたかったと。取りたかったですね。今の体力の削り方からしてもそうだったかもしれません。気持ちの余裕が生まれますもんね。10秒経過の中でお互い同じような体力の削り合いが続いて、前を詰めていけるかどうか。広く取っています。そして縮めてきたティッシュボー選手。残り40秒、お互いこのステージの中央での戦いが続いていますが、ちょっと用心選手やりづらそうですね。そうですね、なかなか仕掛けてこないというのを少し、でもここ投げ通って結構まとまったダメージ、はい、そしてまとまった攻撃になって体力が半分削られていく。残り30秒切りました。先に1本取ったのはティッシュボー選手です。3本取りますとその瞬間に決勝進出が決まります。残り15秒、先にレイジになったティッシュボー選手。ただ用心ボーイ選手はどうなるか。掴んだ。そして最後いけるかどうか。はじき返していく。残り10秒切っています。ティッシュボー選手は最後仕掛けた仕掛けた仕掛けた。残り2秒で一気に逆転した。うまい。マードックのタックルからのパンチも結構2択なんですよ。でその2択を当てないと回避できないですよね。ティッシュボー選手側も2択の回避率がすごいですね。そうですね、確かにここまで何回かもう回避見てますよね。びっくりする。残り40秒という中で2本を取っていったのはティッシュボー選手。これを取りますと決勝進出です。用心ボーイ選手もレジになった。さあ残り30秒、体力が削られていく。残りわずかになって前に行くしかない用心ボーイ選手ですが、そこを裏取ったティッシュボー選手、見事な勝利となりました。なおこの決勝は3セット先取ということになります。3本取った方が優勝ということになります。さあまずこの1試合目を制するのはどちらになるでしょうか。左側がクータン選手、右側がティッシュモ選手ということになります。お互い使い慣れているキャラクター同士での対戦、これは壁がないステージになります。ですからお互いのこの満員の取り方というのを一つポイントになってきますが、お互い下段で蹴っていく。残り45秒、クータン選手からやや体力が削られていますが、ここで仕掛けた。ティッシュモ選手やっぱガンガン行きますね。そうです、前へ前へというスタイルです。クータン選手が持ち上げて仕掛けたいところですが、これを読んでいたティッシュボー選手。残り30秒、お互い五分という対戦です。分からない。あ、そしてレイジになった。ああここで捕まった、捕まった。クータン選手が一気に仕掛けた仕掛けた。いやー、引っかかり、技の引っかかり方が一番嫌なんですよね、こっちとしては。やってしまったという感じになるんですね。このクータン選手が下段の蹴りで持ち上げて一気に仕掛けていきました。まず1本取ったのはクータン選手、これですね、クータンの技を使って、そうです、持ち上げて持ち上げて、そして体力を一気に奪っていきます。ティッシュモー選手はまずは行きたいところですが、ここもレジになって最後仕掛ける。残り35秒、そして仕掛けていきました。なんとなんと早い早い日本選手。いやいやいや、このリリに対してカバーしていかないとティッシュモー選手も戦いが苦しくなってきます。まずはガードを見せてお互いの間合いを詰めていく。少し間合いを開けたいところですが、ティッシュモー選手体力を削られて立ち上がる。クータン選手に対してここで捕まりました。相手の体勢が整う前に蹴り上げて、そしてまだ行くまだ行く。お互い体力もほぼ5分、残り30秒というところでどちらが仕掛けていくか。これを1本取りますとクータン選手がこの試合取るということになりますが、いやー早い、ティッシュボー選手も対応しましたね。目まぐるしいですね。目まぐるしく変わっていきます。まず1本取り返したティッシュボー選手、これで少し流れを掴んだかどうか。ああそして前へ前ですね、ティッシュボー選手超アグレッシブ。これに対してクータン選手はレイジアーツを使ってきますが、残り45秒、耐えられるか。そしてあ下段で最後は仕留めていきました。
2本ずつを取って5分、ファイナルラウンドです。さあ勢いに乗ってきたガティシモン選手、それに対してのクータン選手、うん、シモン選手の良さが出てきてるしね。あ、そうですね、はい、それに飲み込まれちゃうとクータン選手はちょっと厳しい、はい、この動き前へ前へというスピードが速くなったように感じます。ガティシモン選手、それに対してのクータン選手です。残り40秒、お互いここで捕まえることができるか。クータン選手は前に出ていく、あ、蹴り上げて体を浮かせるか。そしてここで行きます、残り30秒、お互いに近いでいけるか。あーっと一気に行きました、ガティシモン選手3本選手、2本、展開が早いかな。ですからこのクータン選手のリリーはまあサイドステップですというように、横への動きというのでこれ揺さぶってくるわけですね。そうですね、やっぱり機動性なんですね。さあまず最初に取ったティッシュモン選手が仕掛けていきます。クータン選手は相手を持ち上げて、そして空中戦に持ち込みたいところですが、ここもガードを見せています。10秒経過、お互い同じような体力の削り合いをした中で一気に仕掛けていく。いや、うまくガードが効いています。下段を狙っていく、相手を持ち上げて一気に仕掛けたいところですが、それをしっかりとガードしているティッシュモン選手。お互い譲らず5分です、残り30秒、あ、倒して、そして一気にいった、捕まえたティッシュモン選手、一気に0時、残り30秒、仕掛けたいところですが、クータン選手は残りわずかになって残り20秒というところで耐えられませんでした。さあティッシュモン選手が勢いそのままに一本選手、この試合も優位に進めています。クータン選手はこの間合いを詰めながらどう仕掛けていくか。ティッシュモン選手のギア上がってきました、前へ前へというのがさらにこう色濃く出るようになってきました。めちゃめちゃ速い、相手を浮かせて早いどんどん来る、間もなくどんどん体力は半分になっていく。クータン選手はガードをしながらカウンターを出したいところですが、一気に行きました。こっからも、いやー、早いギアを2つ上げたティッシュモン選手、そして相手を倒したところでクータン選手はなんとか冷静にまずは前を詰めていきたいところですが、前へ前へというところで、ただこのガードというのは冷静ですよね。いや、冷静ですね、またティッシュモン選手も前に出てるんだけど、ちゃんと要所で技ガードしてるっていう、なるほど、すごい相手にしてやりづらい、はい、あ、ただここは捕まえました、クータン選手、ただ捕まえると怖い存在です。本当に一本取り返しました。ティッシュモン選手はこうもう一本取りますとこの試合も勝利、優勝に向けてリーチということになります。ただクータン選手はそれをガードしながら勝機を狙っていく、相手を倒して持ち上げたいところですが、残り40秒、クータン選手とお互い体力は半分ずつということになってくる。あ、そして倒れて0時になりました、残り30秒というのがお互い一発ずつ勝負になって、クータン選手が最後仕掛けました、最後の最後、いやー、これティッシュモン選手が前に出るところをクータン選手も狙っていました。さあこの3本目を取った方がこの試合の勝利ということになります。ティッシュモン選手はリーチをかけられるか、クータン選手は5分に戻せるかという対戦ですが、10秒経過、お互い5分、相手を倒れていく、あー、持ち上げて、そして仕掛けた仕掛けた、最後までいけるか、フェンスのところまで立ち上がれるか。クータン選手は避けながらというところ、前を詰めた、そして残り30秒で、あーっと立ち上がって組み立てるところで組み立てられませんでした。いやー、取ると流れも変わってくるんで、ティッシュモン選手のコンボに捕まらなければという中でクーダー選手は仕掛けていけるか。ちょっとやっぱり運命の3試合目になります。クーダー選手のスタイルが違う気が、そして壁沿いに追い込んでいきます。クーダー選手です。でも普通に試合取られて開幕にあんな浮かせ技は打てないし、なるほどメンタルの強さ、相手が前に出たところを再び弾き返していく、押し返していくのはティッシュモン選手、お互い5分に戻しました。残り40秒、早い展開になっていく、相手の出方を伺って、そしておーっと、これ捕まえたティッシュモン選手を捕まえた、クータン選手が残り30秒、0時になった、そして一気に仕掛けました。この瞬間を待っていましたクータン選手、これはもう本当わからないです。やっぱね、日本選手3本取りますとこの試合を制します。前を向かって、あー、これで持ち上げたティッシュモン選手が一気にこのコンボ技ですね、コンボ減るんですよね、一気に減らしていく、そして相手がフリーになった状況で0時になります。クータン選手残り40秒、ティッシュモン選手も体力削られて、クータン選手が
力を出していく。残り30秒で戦いレースになって、おーっと一気にいった、逆転、逆転しました。残り30秒逆転。さあクータン選手が3本目取りますと、ちょっと読み合い勝ってくる回数がクータン多くなってきました。そうですね、お互いそのガードの中から読み合い勝っている、勝っているクータン選手。そして最後も仕掛けていく、相手を倒す。そして一気に行きました。なんとなんと最後の3本目は相手に指1本触れさせませんでした。どうだろうな、運べば多分そのレイブン、シュモン選手が使ってるキャラクターのレイブンの火力は出せるとか。なるほど、はい。さあこの試合ティッシュモン選手が勝利を挙げますと、見事このオンライン戦2杯の優勝が決まります。まず最初に仕掛けたのはティッシュモン選手です。10秒経過、少し前へ前へ体力をうまく削っているのはティッシュモン選手。そして最後一撃で収めました。いや、立ち上がって一気にこの体力の削るこの割合というのは大きい。このティッシュモン選手、でもここはもう、クータン選手が捕まえました。ティッシュモン選手が捕まえた。そして壁沿いに追い込んでいった。10秒経過、ティッシュモン選手の体力を削っていくクータン選手が下段で相手を持ち上げたいところ、それをいなしてティッシュモン選手一気に行きました。そして体力を五分に戻した。そして捕まえて投げ技を決めてきました。一撃必殺。お互い選択肢が太くなってきましたね。お互いの動き、そしてこの経験値、読み合いにも勝ってきたが、クータン選手は先ほどの試合を制しています。流れに乗って、あ、同じような技が続けて出せるようになってきました。10秒経過、ティッシュモン選手が体力が半分以上削られています。残り40秒、クータン選手が捕まえた。そしてさらに一気にいきました。おーっと、これは一気に形成逆転。ティッシュモン選手も冷静にいられるかどうか。ただ前へ前へというスタイルは変わらず、いやークータン選手が前に出る、オスレット前に出る、どんどんいきますね。ここをクータン選手が3本目取りますと一気に5分ということになります。10秒経過、持ち上げるティッシュモン選手が一心報いか、持ち上げた。そして壁沿い、最後までこの体力を一気に削ることができる。減りますね、半分減りました。いやー、一気にいった、一気にいった。エイジです。これ30秒で中断で仕留めました。さあファイナルラウンドです。さあティッシュモン選手はこう取りますと優勝が決まります。逆にクータン選手はこれを取り返しますと5分、もう失うものはないですからね、クータン選手もここでガンガン。さあどちらが取るか、10秒経過、ティッシュモン選手半分削れて、クータン選手が捕まえた、捕まえた。そのままいくか、田中はレースになって、わからない、危ない、危ない、わからない。ティッシュモン選手が一気に削っていく怖さがあります。さあ壁沿い、壁沿い、残り30秒でどこまで行くか、最後まで行くか。そして KO、 ティッシュモン選手が最後仕留めました。すごい試合だった。残り1本というところ、最後仕留めたのはティッシュモン選手。見事このオンラインで試合を制したのはティッシュモン選手ということになりました。優勝おめでとうございます。すごかったな。2人の強さはもう皆さん知るところですから ね、 そうですね、本当にお互いもちろん知っているという対戦になります。さあエキシビジョンが始まりました。右側がティッシュモン選手、そして左側がタケ選手です。はい、お互いにやはりこう距離を取っていくのがタケ選手。そして相手が近づいたところで体力を削っていきます。あ、そして一気に間合いを詰めたティッシュモン選手が仕掛けて、相手を浮かせた状態で一気にこの体力を削っていくのがティッシュモン選手です。壁沿いに追い込んでいきました。残り30秒、レイジです、レイジアーツ。そして中段でついて相手のこのガードをかわしていきます。残り30秒切りました。タケ選手、あ、そして下段で最後仕留めていきましたティッシュモン選手です。まず1本取りました。タケさんの顔から笑顔が消えましたよ。あ、そうですか。さあまず1本取ったのはティッシュモン選手です。このオンライン戦2杯の優勝者、レイブン対スティーブということになってますね。このタケさんはこのスティーブ使いということですけれども、この間合いを取っていきます。残り40秒、やはりその体力をうまく残しながら、そしてただティッシュモン選手がこう間合いを詰めたときは強い強い、前に出たときは少し厄介な相手と話していましたが、体力が一気に削られていきます。タケさんです、相手を倒して、そして一気に仕掛けた、一気に仕掛けた、タケさん
んかちょっとやっちまったって顔したんですけど、どうしたんですか？竹さんやっちまったって顔。最後止められずに2本取られました。すごいやっちまったって顔した。そして最後最後行きました。最後仕掛けていきます。さあ2本選手したのはティッシュモン選手。3本目取りますとこの試合を制するということになります。10秒経過。竹さんが体勢を崩された状態で少し体力を削られてレジです。前に前に来るこのティッシュモン選手を本当ガンガン掴められるかどうか。そして前に行った竹さんが、そして体勢を崩した状態でここでいきます。下段、そして前に前に行く竹選手。お互いに大関に行ったか。残り30秒。あーっと最後取られました。3本練習ティッシュモン選手。タケさん。もうスティーブというのもこういわゆるこう横の動きというのはかなり速いキャラクターになります。最初に仕掛けたのはタケ選手です。ティッシュモン選手はややこう相手を見て後ろから攻めていった。ガードを見せて体力を削られないようにというところですが、残り40秒。最初に捕まえられるかティッシュモン選手。ただこのガードが硬いタケ選手です。なかなか食らってない。なかなかこの大きな体力の削りというのはありませんが、今何が起きたか。おっと下段で仕留めたティッシュモン選手。少し前に出たところ、自分の陣地に入ったところを仕留めましたティッシュモン選手です。タケ選手はまだ1本取れていません。10秒経過。体力をここで捕まると一気に体力を削るのがこのレイブンです。これ大きい。残り40秒。竹選手がレイジアーズになった。前に出ていく。相手の体力を削らなくてはいけません。前に出て、そしてお互いの体力になった。そして最後捕まえて最後仕掛けていきました。いやまだ分かんなくなった。さあ1本ずつ取りました。エキシビマッチです。最初前に前に出るのはこのティッシュモン選手。竹選手はこの壁沿い壁際まで追い込まれましたが、今ガードを見せ、中段のガードというので今防いでいます。ほとんど食らっていません。ティッシュモン選手は前に出て、ただこのガードをうまく見ながらですが一気に仕掛けていきました。2本取っています。ティッシュモン選手がこれを取りますと3本先取ということで、このエキシビジョンを制するということになります。竹選手は前に出る。少し距離を取って10秒経過。竹さんも目変わりましたけど、また少し距離を取って相手が前に出てくるのを取っています。これまた分からないぐらいの体力、やはりこの竹選手は距離を取って守備的に守備的にいきます。今のもガード倒されて捕まったか捕まったか。最後レイジになった。強さを見せるか。立ち上がる前に仕留めるか。最後仕掛けてきた。まだ行くまでいく。竹選手が最後からなんと逆転。すごい試合。なんとね、すごい試合だな。部長が日本どちらも取りました。竹選手が五分に戻すかどうか。西本選手がその前への圧力のままやっぱりこれも取っていくんでしょうか。まだ行くまだ行く。序盤からしますね。たったの10秒でここまで来ました。レイチアース、ただ竹選手がこれを狙っていたか。ガードを見せる。あと一発の勝負になってくるか。ティッシュモン選手がここを捕まえると行きそうです。あと最後までいけるか。残り30秒。捕まえて一発で仕留めました。取り返しました。分からなくなった。いやー最後は見せました竹選手です。はい毎回毎回このこれですね。この顔が面白いです。分のこのいわゆるこのコンボ、大きくダメージを食らわないことというのが一つポイントかもしれません。一方の竹選手は翻弄できるかどうか。3本取りますとティッシュモン選手と戦い方がちょっと違う。少しこう前を取りながらということです。前には出てきませんね。少し戦い方を変えてきました。そうですね。竹さんがそうですね、ちょっと間と捕まえました。ティッシュモン選手を捕まえて壁際まで追い込んでワンツーで仕掛けていく。この中段の突きでおっとティッシュモン選手がギリギリのところで最後は仕留めていきました。まず1本取りました。この試合を取った方がエキシビジョンを制するということになります。まず最初に取ったのは竹選手。ティッシュモン選手は結構引いてますもんね。そうですね。下段で相手を崩して、そしてコンボを狙っていきたいというティッシュモン選手です。10秒経過。体力はほとんど変わらず、
そして最初に仕掛けた竹選手、残り40秒、相手を倒して前に出ました。そして捕まえた、相手の体勢が整う前に、そして壁際で追い込んで体力を削っていく。そして残り30秒、余裕が出た竹選手は、ここでフィッシュモン選手が前に出る。竹選手はそのカウンターを狙っていきます。相手をうまくカバーをして、おっと、この中段で最後仕留めに行きました。さあ日本選手最後の一本になるか、竹さんがこれ3本目取りますとエキシビジョンマッチを制するということになります。相手の出方を待って前に出ていく。10秒経過。お互いほとんど小刻みに体力を削っていきます。そうですね、ちょっとこう引いてきますよね。どこで仕掛けていくかというところですが、竹さんも間合いを取りながらガードしていきます。残り30秒、下段で蹴っていきますが、それの相手には乗らず、フィッシュモン選手を捕まえた。まだ捕まえた、まだ行く、まだ行く。そして前に出る。これで前を詰める。30秒、残り30秒というところでフィッシュモン選手がレイジャーついた。あーと、ただ残り20秒で、ね、ただ捕まった。これは危ない、危ない。そして最後仕掛けていくか、残る、残らない、決めていきますか。残ってる、あーちょっと残ってるんだ。残りわずかというところで残り18秒、そして最後仕留めました。さあ1本取り返した。依然竹選手はこの1本を取りますとこのエキシビジョンを制するということになります。分かんない感じがしてきましたね、今のね。まず最初に仕掛けて竹選手、相手の体勢が整う前に距離を詰めていきます。そして捕まえたが、残り40秒、体力を削っていく。大きく削って、うわ、これを取りますと竹選手の勝利が決まります。前に出ていくティシモ選手ですが、そして捕まえるか。残り30秒、竹選手は前を詰めて一気に決めました、一気に決めました。ちょっとこの3本目を取ってエキシビジョンを制したのはプロプレイヤーの竹選手ということになりました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。竹さん、竹選手どうでした？ガチの喜びですね。いやー嬉しい。いやー3本目どうでしたか？3試合目。いやー3本目はちょっとあれですね、やっぱシモン選手も僕のキャラを使ってるカウンターを狙う技がすごい強いんで、警戒してたんですよ。やっぱりそれ警戒してるんだろうなっていうのを動きがちょっと分かったんで、分かった、ちょっともうじゃあ攻めちゃおうかな、丁寧に攻めながら立ち回ろうかなって思ったら結果が勝利につながりました。はい、いや、それではエキシビジョン戦いましたティシモ選手つながっておりますので聞いてみましょうか。お疲れ様です。お疲れ様でした。竹プロでしたね。どう、強かったです。どうでしたか。一歩及ばずでした。やっぱりちょっとなんか優勝したのちょっとやりきらないですね。はい、でもまあこの上には腕がいるというか、やっぱりその強さというのを感じましたか、試合をして。感じました、はい、やっぱりちょっと今日戦った中でも一番きましたね。はい、よろしくです。でもティッシュモン選手としてはやっぱもうちょっとこうすればよかったなとかそういうのもあります？それもちろんたくさん、はい、もう言い出したら言い訳になっちゃうんで言わないですけど。かっこいい。そうですね、はい、やっぱり3試合目こう相手のカウンターというのを少し警戒して戦い方を変えたということですよね。そうですね、左フックで顎をちょっと砕かれましたね、たくさん。かまってあちゃーというところ最後 KO までつなげたというのが竹さんの見事な試合でしたね、はい、ということになりましたね。ティッシュモン選手でもこのテニー杯通して参加してみていかがでしたか？はい、今日対戦した相手の選手がトップの選手ばっかり、およびプロの選手ばっかりだったので、普段参加する大会よりもレベルが高くて、本当に楽しく、はい、参加させていただきました。じゃあこれ一番きつかったと思いますよ、決勝に行くまでは。相手が、そうですね、一番強かった、印象深かったのはやっぱり用心ボーイ選手ですね、やっぱり負けられない戦いっていうのが、ちょっと気持ちにお互い現れて、いい試合だったんじゃないですかね。今トーナメント表でもご覧いただいていますが、準々決勝、準決勝、この辺りを倒してきたというのが一つ、自分の自信になったといいますか、そういうのはありますか？はい、日本に帰ってきて初めてこういう大会で優勝できたので。そうですか、よかった。いやー、じゃあありがとうございます。日本のお米に触れてちょっと日本を感じていただけたらまたね、より一層竹選手に負けてもお米はもらえるんですよね。もちろんもちろんもらえます、はい、もちろんです。わかりました。
もし次こういうオンライン大会の機会があったらぜひもう一度参加して2連覇というのをぜひとも、はいはい、いい大会を開催していただきましてありがとうございます。期待しておりますので、はい、ありがとうございます、はい、またありがとうございました。おめでとうございます。優勝おめでとうございます。ありがとうございます。本当に手に汗握る大会でしたよね。素晴らしい戦いでしたね、さあ上位に入賞された方には商品をお送りしますので、手に e スポーツ部から連絡をさせていただきます、はい、まず1位のディッシュモン選手には、まあ、最高級南魚沼産コシヒカリ5キロということなんですね、はい、さらに準優勝がこちらはクータン選手ということなんですけど、はい、安田ヨーグルト、うん、これもね美味しいのでぜひぜひ味わって飲んでください、はい。僕すごいこのヨーグルト気になるんですけど、これね、これね、竹さんがですか？美味しいです。僕にはなんかないですか？個人的にぜひオンラインで買っていただいて。竹さんあれですよ。竹さん多分ね、多分ですけど安田